はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。ウィーニングポスト9 2021、ライブ配信始めていきましょう。2021年11月を3週からのスタートです。いつも通り、Twitch で、配信をしております。 Twitch アカウントフォロー、リポスト、Twitch アカウントフォロー、チャットコメントお願いいたします。 Twitch マイアカウントフォロー&チャットコメントプリーズ。アーカイブはまたですね、 YouTube でもアップロードいたします。2日後、30日21時頃アップロード予定です。ぜひ YouTube でもご覧ください。 YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。 This Live アーカイブアップロード My YouTube チャンネル Today's After My YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。最後に YouTube じゃない、旧 Twitter X のアカウントも持っております。YouTube のアドレスとともにチャット欄にアドレス記載してます。ぜひご覧ください。アカウントのフォロー、リポスト、いいねお願いします。毎、Twitter X アカウントフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。はい、ということで11月3週ですね。まだ2つあるんで2つ買えますね。何使おうかな。キャビアもう金札取ってる。初音ミクが8、初音ミクでもこれは芝だから取ってるな。想定内は無理だな。花境が1個だけで無理、エネループも無理だから、取れてる人間と取れてない人間の差が結構あるんだよな。これは多分絆コマンド、あ、受けれるんだ。あれでも12月一周に出るんだけど、ちょっとで見て決めよう。まあ調子は悪くないよな。調子上げるようなことはあえてしない。投資上がる、投資は投資上げるのはいいかもね。OK、投資アップ。難しいな。まああえてこれ上げるとしたらメンタルだろうな。ブルーレオンまだ あと2勝ですからね。今4歳か、まあ、まだいけるとは思うんだけどな。じゃあ行きましょう、ネクスト。浦和記念スマートファルコンです。一番人気 G2 ですね。 なので海外はなしか。またフリー要素だ。ライバル馬凱旋なるんや。凱旋メタもいます。まあここでスマートファルコンが好成績を収めて、ね、フリー要素にも勝って、勝てれば嬉しいよな。勝って、
これで飛躍の、ね、きっかけになるといいよな。ダイジェストいきましょう。浦和競馬場 JPN2 浦和記念だと 2000m です。さあ短い直線に入って、もうぶっちぎり、あ、もう全然影踏ませられないや。フリオソラは独走、スマートハルコンぶっちぎりです。2着はフリオソ、3着にブルーラッド、これが G1 馬だ、スマートハルコン。あ、でもスマートハルコンもう金札取ってんじゃないかな。さあ金札取ってんだな。そしてトースポ杯、2歳ステークス天野 AKB 出走、クラブは凱旋アクス、クロクオリティも出ますが、ジョアドビーブルがいるな。ダイジェストいきましょう。東京 G2、2歳 G2 東京スポーツ杯2歳ステークスダート 1800m です。さあいよいよ直線の攻防、さあ持ったまんまだが AKB 突き放しにかかります。凱旋クオリティ2番手、手応えはどうか。さあつまらないですね、力強く伸びていく。残り 200m を通過して後続はまだ後ろ、天野 AKB 先頭です。このまま押し切るか。いやー、もう影をも増やせる、ぶっちぎり、スピード差がありますね。これ結構強いよな。初重賞、それっぽいな、初重賞かも。そして東京下月ステークス天野エネループ登場ですが、一番人気グリグリ、マエストラーレとか、まあダイジェストでいきましょう。メジロテル、ダイジェストです。東京オープン特別下月ステークスダート 1400m です。4コーナーカーブから直線コースしました。さあもう先頭に伺う、先頭内からぐんぐん抜け出した。先頭ヘイロフトティ懸命に追いすがります。天野エネル先頭、残り 200m を通過して消化来てるが、を見せる2番手はメジロテル、天野エネル差は詰まらない、勝ちました。強い強い天野エネル圧勝ゴールイン。2着はメジロテル、3着にヘイロフトティ、これは桁外れの強さだ天野エネル。56キロか、そんな背負わされてないな。ハンデ戦で56キロだったらなんか恵まれてる感じですね。そしてマイルチャンピオンシップか、マイルチャンピオンシップフランケル出走です。1番人気 1.9 倍、クラブは凱旋キアイダーが3番人気、あとサプレザが2番人気、クラブはファリダット4番人気か。クラブは4頭いますね。フランケルはグリグリとなっております。全成績が4勝、あ、全成績9勝か。まあ、まだ3歳ですからね、これからは上手いですよ。で、キアイダーもいるが、レース行ってみましょう。
京都競馬場、秋のマイルチャンピオンレースマイルチャンピオンシップ G1 京都競馬場芝 1600m で行われます。京都競馬場の芝 1600m にスプリンターから中距離の優まで歴戦のスピード自慢が集まりました。さあ秋のマイル日本一決定戦マイルチャンピオンシップの発走です。残るはリアルインパクト、枠入りを嫌っていましたが大丈夫、入ります。スタートしました。変身フォワード、これは好スタート。おっとリアルインパクト出遅れてしまいました。5号変身フォワード行きました。シルポート競りかけていきました。シルポート先手を取りました。 G16勝、フランケン2番手を追走しています。ジョーカプチーノ上がっていきました。大きく離れましたリアルインパクト、その隣にガルモ。さあ勝負どころ、京都競馬場3コーナー坂の上りに差し掛かりました。坂の下り、坂を下っていきます。各馬ここで仕掛けます。一気にペースが上がります。先頭は依然としてシルポート、リードは6馬身ぐらいあります。シルポート一人旅、大きく離されて、さあ縦長になってますね、超縦長。3番手13番フランケ、まだ後ろ、この位置から果たして届くかどうか。さあフランケが上がっていきましたが、シルポートが先頭は、あでももう一気に貸していった。先頭に立ったのはフランケル、残り200メートルを通過して、後続を大きく、これはもう2番手はサンカルロ、貸せないでしょう。この馬で決まりか、圧勝です。圧倒的な強さを見せました。2着はサンカルロ、これが絶対王者の実力だ。フランケルウィニングランです。あしかもコースレコードですね、1分30秒0、驚異的なタイムです。まあ縦長なってて大逃げしたからな、シルポートが。2着がサンカルロか、キアイダー3着、ファリダと4着か。世界を席巻する怪物。さあ結構レースありますね。ジャパンカップがまあ大きなレースになりますが、3頭ですね。あと天のそばにいるネガに滋賀マイルハンデか、4勝ですからね、ここから勝っていきたいところ。勝ち越さもちょっと上がってるのかな、勝負根性上げたいですよね。客室か、あと柔軟性あたりも、ケンブルスリーか、カタオケオンブログ、オケンブルスリー一強ムード S が果たしてどうなりますか。ジムライズフィリーズ向けてなんか争いが加速ですね。もちろんジェンティル女なんかも譲らないでしょうからね。海外行ってもしゃあないしな、ダート能力もないからここは譲れない。で AKB も同じ、ダートはダメだし、結局ここで仁義なき戦いやるしかないんですよ。女子会もそうでしょう、ファンタジーステークスから。でアリエッティは1勝ですね。
こちらは行かずにシラビックステークスを狙います。まあ覚醒なんで焦る必要はないです。しっかり無理なく勝てるレースを勝っていきましょう。そしてゴルシーはどうすんだろう。ホルプフルステークスだよな、やっぱりな。そりゃそうだ。そう、精神力 D、 賢さ F、 やばいな。まあ覚醒なんでこちらも焦らず勝てるレースを勝っていきましょう。で、軽音はまだ2勝か。でもこれからですよね。まあ出すしかないだろうな。パワーがちょっと落ちるんだ。で、山ガールがハリウッドダービー3勝馬。調子いいですかね、ここ最近。楽しみです。か、蓮舫がまだ重賞取ってない。あ、実は取ってんのか。ターコイズに挑む。フィッツは中1スポーツ杯。ちょっとなんかいろんな面で、あ、芝得意だからな、出せるレース多いけどな、いろんな面で足りない要素が多いかも。あー、ダメだ、変えられないんだ、パワーや。で、マイガールが、マイガールやっぱりちょっと健康が不安だな。今のうちにちょっと調教で直しておこう。オルフェルはあと2勝で金札です。3歳ですかね、まだ。香港バーズに行きます。三冠馬になりました。そしてで、フランケル京都記念か。あ、でも、まあ、まだ行ってないのに京都記念はまあないと思います。なのでマイル戦か。年明けにちょっと早速取りに行きたいよな。ハリウッドダービーでもいいんだけどな。もうここで決めちゃいます。ツイッターが今週か。サイトはまあ地方ばっかりだな、勝ってね。だから実質1勝でしかないんだがな。距離がな、距離適性がまあ問題だよな、この馬は。まあ覚醒なんで焦らずに行きましょう。で、 iPhone も覚醒。 iPhone は あと1勝ですか。E.P. テイラー、ターコイズ？ターコイズ？いや、なんでターコイズなんだ？でもまあ出せるレースがないと意味ないしな。まあ、無理せずに休ませてもいいけど。これはこれでいいや。そばにいるねが遅め。まだ4勝ですからね。こちらの方を勝たせたい。芝ダート両対応。カレンちゃん、まだ3勝なんです。勝てるレースをしっかり勝っていきたいがな。メンタルは C プラスか。
健康値がまだ分かんないんだ、トゥルース。でもどうかな、そんな悪くないような気はする。ああ、マカダ任せてください言われちゃってる。彼がもう弱くないと思うんだけどな。まあ海外初部位に、 G1 初部位に挑みます。天の具は、ね、低いよな。送り人は13勝もうしちゃってます。まあ早熟なんで今年いっぱいでしょうね。阪神カップが引退レースとなるでしょう。ルーラシップもまあ重賞で大丈夫。香港カップへ。ブルーレイが6勝、あと2勝か。クラックハンデ頑張ってもらいたい。ここ出していいのかな。想定内が4か。だったらダメだからな、まあ、チャレンジカップ出すしかないけど。でブエナビスタ、ブエナビスタを今年いっぱい G1 20勝を挙げました。ブラックキャビア今年いっぱいだからな。で初音ミクももう大丈夫、基準を満たしています。もう5マイルに挑みます。花盛りが B とかか、悪くないように見えるんだけどな。ラッキーストーンようやく上がってきましたね。ニコニコはこれで一周放牧するか。ヒーローは結構ちょっと不安だな。ヒーローはまだ3勝です。ちょっとやばいな。ようやく勝ち出してきたんだが、時すでに遅しか。ね、ループが、なるほど、シオン付き走ったか、次のレースを考えてほしい言われてんのか。まあでも N ループ普通にここだな。まあゼニアタにはかなわんだろうけど、覚醒なんで走る価値はある。
初戦キャモンも金札達成している。保険ブルースリーももう大丈夫、達成してます。ゼニアッタがどうなんだろうな、まだ走れるよね阪神大商店。これちょっと待ってよ、ゼニアッタって後継っているんかな、引退示唆出てないけどな。でもまあさすがにここまでだろう、ゼニアッタは来年がまあ現役最終年になるわけだけど、いい母親になってほしいしな。16勝挙げてるから十分だろうし、ウールもまあ一周放牧してここまでかな。でブログもステイナー金札か、金札だけど厳しいな。で冬ソナはなるほどね、ナンバーハイは取ったんだけどな。基本的には大丈夫なんだろうけどな、金札大丈夫なはず。C 候補の一角か、そうだ、ヨーク、ちょっと違うような、違わない、シガーマイルハンデ、天のそばにいるね、2番人気か、124、119、ビッグドラマってどのぐらいの強さなのかな。都市に燃えてるビッグドラマ、レース行きましょう。アケダクト競馬場 G1 シガーマイルハンデ、ダート 1600m です。こちらアメリカのアケダクト競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬まずまずのスタート。まずは先行争い、ビッグドラマ前に行きそうです。アーメンハレルヤ、それに続いています。それでは先頭から、先手を取ったのはシドニーズキャンディ、大きく離れましたサドンバッファロー、並んで G1 馬ダークイレブン、その後ろからはアーメンハレルヤ、ビンヤードヘイブン、それに続きます。その外からアンタフェクスサリーゲイル、黄色の帽子ルアーオールデイ、その後ろ少し開いてビッグドラマ、天のそばにいる、後ろからになりました。少し離れてギャラリアバース、続いています。すぐ後ろにトレボロアリボ、その外にオーバーシンダー、これに続くのがアートエレベート。さあ先頭はまだ1番シドニーズキャンディ、
リードは6馬身ぐらいあります。シドニーズキャンディー1人旅、2番手はファンタフェカスサリーゲイル、サドンバッファロー、3番手天野そばにいる。この位置から届くのか、後続集団も追い上げにかかります、うん、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。さあ先頭に立ったのはビッグドラマ、ちょっと厳しいか。ビッグドラマ、この馬で決まりか。ビッグドラマ1着、ビッグドラマ完勝、2着は微妙です。勝ったのはビッグドラマ、見事な勝利です。そばにいるは5着に敗れました。まあ相手が強いってことですよね。クイーン賞は天の花盛りです。一番人気、これ地方のレースか。でダイジェストいきましょう。船橋 JPN3 クイーン賞、牝馬限定ダート 1800m です。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。比べてくれた先頭、前に迫る天の具、先頭変わって天の具、2番手は天の花盛り、天の具先頭だ。グーか。天の具1着でゴールイン、2着は天の花盛り、勝ったのは天の具。さあ、海猿が新馬デビューですね。4番人気か。父マインシャフト、母エアグループ、そしてフェノーメノがいるんか。ちょっとフェノーメノは強すぎる。もう逃げでも打ってみるか。ダイジェストいきましょう。東京2歳新馬戦、芝 1600m、 天の海猿メイクデビューです。4コーナーをカーブして、まあ、先頭だが持つんかな。先頭、やっぱり捕まえられるよな。天の海猿先頭、フェノーメノ先頭、引き離しにかかる、あと 200m、 吸収されるよな。完全にちぎれた、後続を大きく引き離しました。本当にバテるからな。ファイネルカラフル、フェノーメノ、この馬で決まりか。フェノーメノ今ゴールイン、段違いの強さです。2着はファイネルカラフル、3着にシルクボギー、これは桁外れの強さだ。フェノーメノ6着、日の形、距離適性が狭い。キャピタルステークス S、 1番人気ブラックキャビア、2番人気型のツイッターとなっております。ブラックキャビア57キロ、型のツイッター56キロか。ダイジェストいきましょう。東京オープン特別キャピタルステークス、芝 1600m マイル戦です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ブラックキャビア先頭、2馬身から3馬身引き離す、肩のツイッター、肩のツイッターも追っかけていく。前を捉えられるか。残り 200m を一騎打ちになった。肩のツイッター追い上げてきた。ツイッターの方がいい足が。2番手はブラックキャビア、先頭は肩のツイッターが勝ちましたね。2着はブラックキャビア、3着にレディーアルバローザ、見事に勝ちました。肩のツイッター、いい末脚だった。さあ京都2歳ステークスです。 G3 ですね。これはちょっと気になる馬は一応メンバーだけ見といて、レース自体は飛ばします。まあそんなインパクト、印象残る馬はなかったですね。トリップっていう馬は買ったのか。
さあ、白菊クッション、アマノアリエッティですが、5番人気か。ここで壁にぶつかるか。さあ、アリエッティ先方変えてもいいですよ。まあでも差しで行ってみるか。ダイジェスト行きましょう。京都石2歳1勝クラス、白菊賞、芝 1600m マイル戦です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭伺う。アリエッティ先頭、残り 200m、 先頭はアマノアリエッティ。オリーブレリナ必死に追いすがります。アリエッティ粘った、勝ちましたね。2着はオリーブレリナ、見事に勝ちました。アマノアリエッティ、レッドボア敗れました。これは掲示板までです。さあ、ジャパンカップです。片野慶恩が登場、その慶恩が1番人気、2番は人気アマノブログ、3番人気オーケンブルースリーとなっております。さあ、オーケンブルースリーはこれが多分引退レースになるんじゃないかな。クラブは3頭ですね。一番人気あるのはビクトアルピサとなっております。だ、オーケンブルースリー収支全然ないな。天皇賞秋取ってる、アマノブロブ、エミレーツかな、秋華賞エミレーツと2連勝した上り調子の片野慶恩、まあ牝馬限定だからな。出してボは混合でどうなるか。そしてオーケンブルースリーですよね。カナディアン国際勝ってるからな。エルシオとビクトアルピサと凱旋リベンジ、他は格外もいるけどな、そんなに強い格外いないんで。デインドリームか、4番人気は。さあ、これブログとか戦法変えられますが、どうするか。ブログだけ変えるか。ではレースいきましょう。秋の国際レース G1 ジャパンカップ、東京競馬場芝 2400m で行われます。今年も東京競馬場の芝 2400m に世界の一流馬が集結しました。海外のトップホースを相手に、ここはぜひとも日本馬の力を示したいところです。さあ、いよいよ国際 G1 ジャパンカップの発走です。おっと、ベルシャザール、ゲート入りがスムーズにいきません。大丈夫でしょうか。大丈夫です。最後にサンライズマックス入ってゲートイン完了です。スタートしました。ポンと飛び出したのはオアシスセッション。おっと、ベルシャザール遅れてしまいました。ダッシュよくオアシスセッション行きました。続いて前へ行くのはシャレータ、さらにはレインドリーム、G1
G1 2勝カタノケイヨ、その後ろシャレータ先手を取りました。これに続くのがアーネストリー、その外に東方アラン、その隣に凱旋リベンジ、ビクトワールピサ、そのうちに続いています。その後ろに冒険ブルースリー、並んで7番凱旋エルシオ、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。その外からサラリンクス、内からはエーシンフラッシュ、アマノブログ、前走に続いてここも連勝なるでしょうか。その外にドリームジャーニー、ピンクの帽子ベルシャザール、その後ろ内からはダノンシャンティ、1000メートルを通過しました。ややスローペースといったところか。これが、スローペースか。どう影響するでしょうか。先頭から最後方まで中段あたりいますね、3頭は。その後ろにペルーサ、最後方にサンライズマックス、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。もう一度先頭に戻りましょう。11番シャレータ、依然として先頭、並んで9番レインドリーム、オアシスセッション、それに続きます。この辺りで各馬大けやきの向こう側を通過。先頭は依然としてシャレータ、ここで先頭が入れ替わりました。レインドリーム、シャレータ2番手に控えました。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ケオンが内から、先頭、さあシャレータ一気に来た、内から肩のケイド、外もレインドリーム、先頭、外からアマノブログ、ブログだ。残り200メートルを通過して、さらにどんどんやってくる。2番手は冒険ブルースリー、アマノブログ先頭だ。ブログが勝ちましたね。2着にはどうやらビクトワールピサ、これが世界の実力だ。アマノブログ結構最後までわからない戦いになりましたが、勝ったのはアマノブログとなりました。力強い伸び足しましたからね。ケオンが3着、オーケンブルースリーが、なるほどね、チーフベアハートとアマノナッチャン、アマノドラッカーが入球です。さあこれ海外が3頭ですね。アメリカ3頭、そしてチャンピオンズカップ3頭となります。キャンキャン、ラキスタ、そして、ダートも行けるアマノヒーローとなっております。あと3勝馬1勝もしてない6勝、これはブルーレイは勝ってほしいですね。まあブルーレイでも遅めか。あとチャンピオンカップにゲド戦記マイガール、マイガール除外。ラキスタ、キャンキャンの一騎打ちか。3頭出ますが、そのうち2頭の一騎打ちというムードとなっております。お、持病治療の勧めが来た。持病治療勧めが気になるんで、使える馬がいる。2頭か。あ、のど合いだ。ツイッターの方を直した。
ねえ、もう一頭欲しいですね。自然に治ってくれるといいんですけどね。この辺は戦わざるを得ないと。なんだろう、ウィザルは勝てなかったんで、ハヤブサが登録だっけ。ドラッカーか、ドラッカーダートエースね。タケタカ乗ってくれるわけがないんで、ここは現実を若手を乗せましょう。まあそれはそれで考えればいいや。で、冬ソナが結構やっぱ冬ソナ強くなりましたね。最小効果比べると。さあ、次のレースがもう年齢的引退レースです。でブログは完全に復活ですね。秋天とジャパンカップ、もうこれ有馬も行くしかないんじゃないのと思ったけど、疲れがちょっとバカにならないな。休ませましょう。1周だけ放牧しとこう。本当に京都金牌でいいんかな。全然にあったが、ハウラー2500持ちますからね。ん、武豊って被るんじゃないの。被らない今のところ。ちょっと調子が不安ですね。まだ走れます。フェブラリーか、まあフェブラリー自体はいいと思いますが、いやまだ分からん。っていうかそれだったら銭あったらぶつけたい。ゲームオンデュードとぶつけます。勝たねばならない。冒険ブルース・リーはもう引退ですね。
は距離大丈夫、ちょっとギリギリっぽいよな今何勝。あ、別にそんな無理して出す必要ないですよね。 20cc あたりが良さそう。これだったらニッケ新種派美容院長いからな。ヒーローが今週か。ウェナビスタもここまでかな。いや、引退しさはされてないが、初音ミク、花盛り、まさかよ、もう引退じゃないの。で、ラキスタ、ラキスタはだんだんと戦績を上げてこれるようになった。クリートも阪神カップで引退ですね。で、ルーラーシップ。香港カップ。ブルーレイ頑張ってほしいです。サンステークス勝ってるんですね。なあ、頑張って、勝ってほしいな。短距離戦線かな、まあ、マイル戦線か。 iPhone はリーチですけど、まあ、覚醒もあるしな。そばにいるねはどうしよう。まあ4勝か。まあ、勝てるレース優先的に出させたいってとこですね。牝馬限定のレースもあるし、ジョバンティか、無理でしょうね。距離はいいんだけどな。逆に言ったら、この フランケルは超えてる、このレースの方は勝てる可能性があるわけだ。一応登録はしとこう。で、カエンちゃん、まだ3勝です。はマーチステークス、クイーン賞勝ちましたが、段階的には悪くないんだけどな。川崎記念でも出してみるか。オノフェーブルが香港バーツ、どうしよう。別に、あ、でもフランケルもまだ7勝なんだ。だからフランケル問わせないとダメなんだよな。
あとスチュアーズカップはもうちょっと先ですね。そばにいるには。むしろ。こことか。ダートも行けるからここですね。1400はちょっと短いし、まだちょっと G3 取らないとダメです。GC3 着で結構検討してるのに。これはないと思います。タコイズいいんじゃないでしょうか。ヒッツさあ、クラークハンデ天のブルーレイですが、2番人気か。ブラック129、アンクルモーが119となっておりますが、1番人気はアンクルモーですね。ただ全然レーティング的にはこちらは上回ってます。勝つチャンスは全然あります。レースです。チャーチルダウンズ競馬場 G1クラークハンデダート 1800m です。こちらアメリカのチャーチルダウンズ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。大きな出遅れはありませんでした。さあ花を切るのはどの馬か。オビアスリー前に行きそうです。アンクルモーそれに続いています。さらにはウェルアームド、15番ポートランド、その後ろ先手を取ったのはウェルアームド、
その後ろからはクエレンドーナジョイ、その外からヒマラヤアロマ、並んで5番パディオプラード、その外にリアローカスト、アマノブルーレイ、リーイチです、チャンプギャファリー、そのうちに続いています。その外にアーモリアルラバー、その隣にビッグブルーキトゥン、セントキャプチミー、すぐ後ろ内からはブレスアプローチ、青の帽子ロックイクストラ、その後ろしんがりからバドバン、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から4番ウェルアームド、依然として先頭、この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭はまだ5号ウェルアームド、ポートランド、ほとんど差がありません。アマノブルーレイまだ動きません。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。さあ先頭はウェルアームド、その隣からはアンクルモー、ブルーレイ来ましたね。あーでも先に抜き出したいた、ここで先頭に立ったアンクルモー、残り 200m 後続を完全に引き離した、強いや。2番手はアマノブルーレイ、アンクルモー、甘くあった。このままで決まりか、アンクルモー1着、アンクルモー完勝、2着はアマノブルーレイ、3着にファビオプラード、勝ったのはアンクルモー、見事な勝利です。前に1頭2馬がいたって感じですね。さあメートリアークステークス、アマノトゥルースです。今回も2番人気ザゴラか、これはちょっとかなわない、ダイジェストでいきます。魔法エヴァ先方変えられますが、まあ追い込みでいぐらいかな。ダイジェスト、デルマー競馬場 G1 メートリアークステークス芝 1600m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ボアフォーエバー先頭、さあドバウィーハイツ一気に来た、残り 200m 先頭は変わって、さあ中割ってきたが、2番手はハーモニアス、ザゴラ迫る、ドバウィーハイツ、ドバウィーハイツ1着、2着は微妙です、勝ったのはドバウィーハイツ、見事な勝利です。ハリウッドダービー、片の山がある一番人気125、ダントツ抜けてますね。この馬は勝てるんじゃないでしょうか。ではレースいきましょう。デルマー競馬場で行われる3歳 G1 ハリウッドダービー芝 1800m です。こちらアメリカのデルマー競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはパーフェクトスプーニー、アナイブフォレスト、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくツイストピネット行きました。続いて前へ行くのはアナイブフォレスト、さらにはパーフェクトスプーニー、4番アーリーエピセット、その後ろ先手を取ったのはツイストピネット、少し開いてソシアルランテスペンド、クワイトロード、それに続いていますハローリベロ、その前に進出、内からはブックオブスウィーズ、片野山ガール、リーイチです、青の帽子フロリーウィッシュ、その後ろその外にクリミナルロッチ、その隣にプレミエールドアンナスパイラル、すぐ後ろテレサジョンヌ、そのうちに続いています。各馬がターフの上を駆け抜けていきます。前の方からもう一度2番ツイストピネット、依然として先頭、リードは1馬身から2馬身、ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。後方かな、さあ先頭はまだ各馬一段ですからね。ツイストピネット、2番手はアーリーエピセット、間を挟んでソシアルアンテスペンド、3番手片の山ガール、上がってきた、届くのか、日米王者意地のぶつかり合いだ、ツイストピネット先頭、外から片の山ガール、残り 200m 片の山ガール先頭に躍り出た、しかし後続の足移動もなかなかいい。2番手はクワイトロード、片の山ガール勝ちました。強い強い片の山ガール圧勝ゴールイン、2着はクワイトロード、3着にソシアルアンテスペンド、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。片の山ガール、まさしく日本が世界に誇れる馬です。力強い勝ち方をしました。 G1 4連勝、
そのステイヤーズステークスですが、これを飛ばしていきます。チャレンジカップです。二頭出しじゃなかったかな、堀月さん。いや、ゲド戦記だけですね、デイクナー。そのゲド戦記グリグリの一番人気となります。天皇賞秋二着馬、リルダバルとかヒカルアマランサスとかいますけどね。エルエベーストも怖い。ダイジェストいきましょう。阪神 G3 チャレンジカップ芝 2000m です。第4コーナーをカーブして先頭です。直線コースに入りました。天野ゲド戦記先頭、残り 200m、 後続はまだ後ろ。天野ゲド戦記先頭です。このまま押し切るか。2番手はリルダバル。天野ゲド戦記独走。天野ゲド戦記ぶっちぎりです。2着はリルダバル。これが世界を制した実力だ。天野ゲド戦記中盤12編勝馬、さすがにね。さあ、これはチャンピオンズステークスですね。チャンピオンズカップか、天野キャンキャンはじめ3頭出走と書いてます。1番人気は天野キャンキャン、2番人気天野ラキスタ、天野ヒーローが4番人気で、3番人気はリチャーズキット。クラブは3頭出ておりますが、凱旋ジュピターの7番人気が最高です。キャンキャンは本種本命じゃない、本種本命は天野ラキスタの方ですね。 JBC と JB、 これなんだろう、牝馬限定のレースかな。時かけはちょっと落ちるか。ヒーローはさあ、エスパルシティあたりも怖いです。レチャーズキットか。さあ、キャンキャンが一番人気なんで、ヒーローとラキスタを先方どうするか。いずれも逃げか。先行策で行ってみましょう。ちょっと前に行くのは多すぎるな。レースです。秋のダート王決定戦中京競馬場ダート 1800m G1 チャンピオンズカップです。ダート重さたちが集合したこのレース、果たして勝つのはどの馬になるんでしょうか。中京競馬場で開催されるダートの頂上決戦、左回り411メートルの長い直線を舞台に白熱の戦いが繰り広げられます。 G1 チャンピオンズカップ間もなく発走です。さあ、最後は大外枠の天野ラキスタ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。エスポワールシチ、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。先手を取ったのは予想通りエスポワールシチ、さらには天野ヒーロー、 G13 勝天野キャンキャン、その後ろ天野ヒーロー、先手を取りました天野ラキスタ、それに続きますサーベルクリア、その前に進出オリーブクエアック、それに続いています。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。凱旋ジュピーター上がっていきました。その外にゴルトブリッツ、すぐ後ろにタートルブルーム、その外からフォーティファイド、内からはワンダーアキュート、その外にジリアンカフェ、これに続いてフリールパッション、並んで古豪凱旋ときかけ、最後方にリチャーズキッド、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から G1 馬エスポワールシチ、レースを引っ張ります。前はエスポワールシチ、天野ヒーロー、
ほとんど差がありません。ヒーローが2番手か。3番手、天野キャンキャン、この位置から届くのか。この辺りで後続がぐんぐん追い上げてきます。さあ先頭はエスポワールシティ。4コーナーエスポワールシティが先頭だ。これからです。エスポワールシティ、でもまだヒーローも粘っている。ヒーロー、トランセンド、いい足、ここから勝負をかける。残り200m。 ヒーローが巻き返してる。一気に天野キャンキャン、天野ヒーロー、いや中割ってきた。キャンキャン、キャンキャンだ。天野キャンキャン一着、二着にはどうやら天野ヒーロー、天野キャンキャン、 G1 の大舞台で見事一番人気に応えました。ウィニングランです。よく遠きましたね、天野キャンキャン。ニコニコ出走させんの？あ、距離が持つから出走させんのか。ハウル、え、そうなん？あ、ハウルも出るんだ。距離は大丈夫だもんな。そして他、ビクトアルピサ、これクラブバーですね。そして11月2週は香港シリーズ、そして阪神ジュブライルフィリーズとなります。ジュブライルフィリーズは仁義なき戦いですね。香港ももう全部勝ってほしい。どうなりますか。まずブルーレイが2着惜しかったよな。あと2勝なんですけどね。フェブラリーか、別にフェブラリーでもいいんだけどな。まあフェブラリーだろうな。トゥルースが、まあ、G1 はまだきついってことで、日経新春杯、まあいいと思います。これ自体はやめ、これかぶっちゃうって言ってますね。竹豊か、何飲んだ。有馬記念の天野ハウルか。ハウル祈る価値ってそんなにないよな。こっちは乗せ替えますが、いいジョッキーに乗ってもらいましょう。ダテルもいる。まあアンカツ、あ、アカツをかぶっちゃうのか。え、なんで？あ、なんでアカツかぶるんだ。あ、ニコニコ祈るからか。じゃあまあ普通に横の入れ行こう。
で山ガールがアメリカンオークス。これで山ガールは4勝目ですね。これ勝つと5勝目になります。スピード D プラスだけどよく頑張ってますね。全部海外だからな、まあ他の能力は高いからなんでしょうけど、そしてゲド戦記、これはもう大丈夫なのか。キャンキャンついにやりましたね。本物の G1 を手に入れました。実は佐賀記念ですが、こんなのを出てる場合じゃないよな。来年勝負してもいいかもしれません。でヒーローが、AJCC ちょっと疲れが溜まってんな。ヒーローもう無理だな。ヒーロー引退。でラキスタが5着JCC か。でそばにいるねが東海ステークス。ハザカヤフェブラリーとか言ってますが、ハザカヤ引退です。ツイッターも気になるけどな。まあこれはこれでいいか。ブレアビスさん最上位、まあ当然でしょうね。ニコニコブログ、まあ送り人とかダート馬か、ダート馬ってか短距離馬か。ルーラーシップとか回避なんですね。残念。オルフェは香港行っちゃいますからね。ではネクスト。さあまずは香港スプリントです。香港スプリント、カレンちゃん出走2番人気か。カレンちゃん125、オムリとイタジャラ125、ロケットマン、セイクリッドキングダムもいますね。まあ、どこまで頑張れるかこのメンバーの中で。結構厳しい戦いになるんじゃないかな。レース行きましょう。シャティン競馬場 G1 香港スプリント芝 1200m です。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。
いよいよ発走です。スタートしました。ポンと飛び出したのはオマリット・イタジャラ。お、いいスタートですね、カレンちゃん。切りました。ダッシュよくカレンちゃん行きました。続いて前へ行くのはオマリット・イタジャラ。さらにはリトルブリッジ、栗色の馬体、パフティーンサイド、その後ろリトルブリッジ先手を取りました。その後ろからはパドトロワ、ロケットマン、それに続いています。並んで古豪グリーンクーリア、すぐ隣に、行き足がそんな、そこからの行き足がカレンちゃん良くないな。他再び伸びてくれるのか。ここが踏ん張りどころ。オムリットイタジャラ、足色はダメですね。外に比べた伸び足が全然ないや。オムリットイタジャラ追い上げてきた。オムリットイタジャラ抜けた。2番手はリトルブリッジ。オムリットイタジャラ、オムリットイタジャラ1着、2着はリトルブリッジ、3着にロケットマン。勝ったのはオムリットイタジャラ、見事な勝利です。たこのクラスでてはカレンちゃん厳しいか。力負けか。香港バーズ、オルフェーブル一番人気です。クラブは当選上段も出走。オルフェーブル134。ナポリコンポージャーナもいますね。ではレース行きましょう。シャティン競馬場 G1 香港バーツ、芝 2400m で行われます。オルフェーブルが出走いたします。いよいよ発走です。スタートしました。ナポリコンポージャー、これはいいスタートを切りました。ダウンフォームス、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよく飛び出してダウンフォームス花に立ちます。その後ろからはナポリコンポージャー、この馬も上がっていく構えです。さらにはトレイルブレイザー、12番フレディターベルズ、その後ろ先手を取ったのはナポリコンポージャー。並んで6番イージーパーシブ、これに続いてウェーブロング、タックドボアストロン、すぐ後ろ、この辺りで各馬第1コーナーにかかります。赤の帽子ルーナデン、その後ろこれに続くのがミーズナー、すぐ後ろにアドラブルボート、その隣に当選上段スワラージホワイ、それに続きますオルフェーブル、後ろから最後方にセイクリッドアミーラット、各馬がターフの上を駆け抜けていきます。もう一度先頭に戻りましょう。 1000m を通過、少々スローペース、後方の馬は届くでしょうか。先頭から最後方までオルフェーブル1が後ろ過ぎるのは気になる。これは縦長の展開です。G12 勝、ナポリコンポージャー依然として先頭、並んで13番トレイルブレイザー、間が空いてフレディターベルズ、並んで無敗のイージーパーシブ、すぐ後ろにルーナデン、この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。先頭は依然としてナポリコンポージャー、トレイルブレイザー、ほとんど差がありません。間を挟んでイージーパーシブ、3番手オルフェーブル、まだ来ない、後続も追い上げていきます。さあ先頭はナポリコンポージャー、ナポリコンポージャー、オルフェーブル内をつく。リードは1馬身から2馬身、トレイルブレイザー、ポリコンポージャー相当いいですね。オルフェーブル伸びてきた。ここから勝負をかける。残り 200m を通過して、オルフェーブル先頭へ。先頭は今度はオルフェーブル、2番手はナポリコンポージャー、オルフェーブル勝ちましたね。オルフェーブル今ゴールイン、段違いの強さです。2着は微妙です。世界の強豪相手に鋭い伸び足を収めました。オルフェーブル、まさしく日本が世界に誇れる馬です。香港マイル、天の初音ミクですが、2番人気、1番人気カンフォードクリックフス、ちょっと厳しいな今回は。カレージャスキャットもいて、エクセレブショネーションもいたりするから厳しいと思います。これダイジェストいきますか。シャティン競馬場 G1 香港マイル、芝 1600m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日米王者の争いだ。カンフォードクリフス先頭、リードは
2馬身から3馬身残り 200m 後続は遥か後方2番手はカレージャスキャットとてつもない強さカンフォードクリスス今ゴールイン4着か段違いの強さです2着はカレージャスキャット勝ったのはカンフォードクリスス見事な勝利です4着ですね初音ミクは そして香港カップです。ルーラーシップブエナビスタが出走となります。1番人気はルーラーシップ2番人気ブエナビスタ3番人気コートビジョン4番人気クラブバートゥーザグローリーとなっておりますブエナビスタがレーティングでは1位ルーラーシップがそれ続くっていう感じです他120切ってますねさあこれブエナビスタの方が戦法を変えられます追い込みで行ってみるかではレース行きましょう、香港カップ G1 シャティン競馬場芝 2000m 香港ウィークのメインレースがやってまいりましたブエナビスタルーラーシップ果たしてどのような走りを見せてくれることでしょうかこちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えしますいよいよ発走ですスタートしましたトゥーザグローリーこれは好スタート綺麗なスタートを切りましたダッシュよくトゥーザグローリー行きました続いて前へ行くのはベイコンアクトレスさらにはスキャンダルフォール古豪ヘイドオメリアその後ろ先手を取ったのはトゥーザグローリーこの辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過間が空いてプラウドインタレスト内からはフィッシングソングラインその外からナバルシックス緑の帽子リズミックコーラルその後ろすぐ隣にグッドリーマルガルラその後ろからはスカイウォーカーアリディバその隣にルーラーシップブエナビスタこの位置ですすぐ後ろにリリーオブザバレーしんがりからコートビジョン各馬がターフの上を駆け抜けていきます前の方からもう一度見ていきましょう12番ヘイドオメリア一気に先頭に立ちました先頭から最後方までおよそ20馬身これは縦長の展開ですさらにはスキャンダルフォール大きく離れましたプラウドインタレストさあ先頭は依然として12番ヘイドオメリアスキャンダルフォールほとんど差がありません間を挟んでプラウドインタレスト3番手最終コーナーをカーブして直線コースに入りました日本と世界動いていく馬がいるさあ先頭に立ったのはルーラーシップルーラーシップだブエナビスタも来ているこのまま踏ん張り切れるでしょうかルーラーシップ粘っている一気に後続が抑え追撃を許さないブエナビスタ迫るルーラーシップ粘るルーラーシップルーラーシップですルーラーシップ1着2着はブエナビスタ3着にオートビジョン世界の強豪を相手に見事な勝利を収めましたルーラーシップまさしく日本が世界に誇れる馬ですシアステークス天の冬ソナ1番人気ですグリグリ何分杯勝ってる馬ですからねここは通過点という感じでしょうか他凱旋ウィキもいますダイジェスト中山オープン特別シアステークスダート 1800m です
さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。残り 200m を通過して後続を引き離しにかかります。2番手は凱旋ウィーキー、後続は大きく離れた天野富裕ソナ、今ゴールイン。段違いの強さです。2着は凱旋ウィーキー、3着に衛星センサー、これが世界を制した実力だ天野富裕ソナ。あ、圧倒ですね。持続させたいと言いつつ、もう年齢がね、引退レースとなってしまいます。さあ、リゲルステークス S クラブはラドラーナ登場です。一方、一番人気はドモララーズ、ドモララーズっていう馬がいるのか。ダイジェスト、阪神オープン特別 リゲルステークス芝 1600m です。第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。マイネルラクリマ先頭、2馬身から3馬身のリード、内で食い下がるブリッツェン。残り 200m を通過して、マイネルラクリマ後続を大きく引き離しました。後ろはどうだ。2番手はストロングリターン、先頭はマイネルラクリマ、1着でゴールイン、2着はストロングリターン、3着にダノンヨーヨー、これは桁外れの強さだマイネルラクリマ。中1新聞杯です。1番人気カタノフェイト、2番人気アマノフィッツです。キャプテンフーレフィキャプテントゥーレも出ますが、ちょっともう力落ちたか。カタノフェイトの方が人気、かつ印も優勢です。さあ、この後アマノフィッツが戦法変えられます。差しで行ってみるか。ダイジェスト行きましょう。中京 G3 中日新聞杯芝 2000m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。エアボラント先頭、内からアマノフィッツ先頭、外から接近カタノフェイト、あと 200m アマノフィッツ、このまま振り切れるか。カタノフェイト迫る、かわしたな。カタノフェイトかわす、カタノフェイト1着、2着はアマノフィッツ、カタノフェイト見事1番人気に応えました。ローカルそんなにいらない。さあ、阪神ジュベナイルフィリーズです。2歳女王が決まります。1番人気は天野 AKB ですね。2番人気ジェンティルロンナ、天野女子会は7番人気か。クラブはビルシーナが3番人気となっております。ファンタジー勝ったからといって、ちょっと壁は厚いかな。アルテミスステークスを取ってるんですね、ビルシーナは。さあ、女子会以下戦法変えられます。女子会先行策かな。これでやってみましょう。レース行きましょう。さあ、2歳女王決定戦です。G1 阪神ジュベナイルフィリーズ
芝 1600m で行われます。阪神競馬場発走の時刻が近づいてきました。2歳牝馬の頂点をかけた戦い、阪神ジュベナイルフィリーズ。芝 1600m は桜花賞と同じ舞台、来年のクラシックを占う意味でも重要なレースです。おっと、ミッドサマーフェア、ゲート入りがスムーズにいきません。大丈夫でしょうか。大丈夫です。最後にファインチョイス入ってゲートイン完了です。スタートしました。ミッドサマーフェア、これは遅れてしまいました。さあ果たして何がいくでしょうか。ファインチョイス前に行きそうです。天野女子会それに続いています。さらには天野 AKB、 無敗のビルシーナ、その後ろ先手を取ったのはファインチョイス、エアトゥルース、それに続きます。内からはアイムユアーズ、並んで10番サウンドオブハート、すぐ後ろにシルクルビアノ、その外からメジロキャスト、ピンクの帽子、フィシヘッジズ、その後ろカオルイベント、そのうちに続いています。その隣にミッドサマーフェア、デームテレサ、すぐ後ろその外にジェンティルドンナ。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。この辺りで先頭が変わりました。天野女子会が仕掛けますが、もう AKB が迫っている。ジェンティルドンナ大外から先頭、内から天野 AKB 先頭、ファインチョイス懸命に追いすがります。あと 200m、 ジェンティルドンナが抑えかかってきた。一気にジェンティルドンナ、ジェンティルドンナかわす、ジェンティルドンナ、ジェンティルドンナ1着、2着は天野 AKB、 3着にビルシーナ、見事に勝ちました。ジェンティルドンナ大外、一気の追い込み、ジェンティルドンナ天野 AKB をゴール前でかわしました。女子会は11着か。関東だけですね。まあ2レースだし。もちろん行きます。一番馬の行こう。さてと、まずはカレンちゃん。カレンちゃんは難しいなあ。あと5勝あげないといけないんだろう。まあ2周放牧して、それから様子を見よう。で、オルフェーブルがあと1勝です。まあ大阪杯でもいいんだけどな。これかな。ここもありますよね。ゴールドカップも、ここ登録はしとこうか。初音ミク、
まあ、ここはもう無理する必要ないでしょう。てか初音ミクは引退ですね。引退だよな、引退。で、iPhone、EP テイラーを勝つことができまして、あと1勝となりました。あ、じゃないわ。今回、ターコイズステークスか。で、ルーラーシップ、香港カップ1着、11勝。今年引退じゃない、まだ走れる、1年は走れるっていう感じですね。兄はちょっと距離が長いということで走りません。ブエナビスタもはこのレースで引退かな。引退ですね。ルーラーシップにはかないませんでした。あと型のフェイト、日経新周杯か。まあいいとは思うんですけどね。日経新周杯でも3周だろ、3周だったら検温がいいのか。あ、ダートも走れるんだったら東海ステークスの方がいいかもね。川崎記念という手もあります。まあそんな重要じゃないからいいか。フィッツァ惜しかった、2着でしたね。うん、愛知杯か。まあいいんじゃないでしょうか。ジェンティルオンならしっかりやってくれました。ジェンティルノンナは早めだからな。まあチューリップ賞でしょうね、オーソークスに。で、AKB が京成杯か。いや京成杯じゃないと思うよこの馬は。ちょっと2月まで待とう。キサラゲ賞へ。さらに女子会はちょっと厳しいな。この馬こそ京成杯だな。って何勝、4勝か。じゃあセール行きましょう。ベストウォーリアーか。
車台取らせない、これしか考えてない。すごいな、跳ね上がってる。あ、このまま行きそうだ。一進トップ、一進トップってどんな馬だ。ちょっと早熟気味か。押す馬なんでそんなに重要じゃないよな。帰りましょう。ではネクスト、名古屋グランプリです。天のつぼみ一番人気、コトスパルピエロ、シビルウォーカー。ダイジェストいきましょう。名古屋 JPN2 名古屋グランプリダート 2500m です。短い直線に入って後続は届くかどうか。天のつぼみ粘り込みを図ります。しかし内から加えた。天のつぼみ先頭だ。シビルウォー大激戦のゴール前、果たしてどっちが勝ったのか。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。首を上げ下げになってます。勝ったんじゃないかな。よかった。そしてターコイズステークスは2頭出走、1番人気天のアイフォン、2番人気天の霊峰となってます。クラブは凱旋大振り始め、3頭クラブ1を出ております。天のアイフォンがグリグリですね。霊峰が対抗。まあアイフォンはそら G1 取ってるからな。初回58キロですが、そんなのも関係ないってとこでしょうね。では行きましょう。ダイジェスト、中山 G3 ターコイズステークス芝 1600m です。さあいよいよ直線、もうぶっちぎりです。天のアイフォン先頭、残り 200m、 天のアイフォンアドバンテージをキープ。後ろはどうか。2番手は天のアイフォン、連邦来たが、この馬で決まりか。完璧です。強すぎます。2着は天の連邦、これが世界の実力だ。天のアイフォン、ベテルギウスステークスですが、カレーナルですが、ちょっとこれは厳しい。あ、勝ってしまってる。ディセンバーステークス、これもルクエが11番人気で厳しいだろう。先通は痛い。さあこれで、アメリカンオークス、片野山ガール、ゼニアッタと天野エネループ、エネループはまだ勝ってないのか。ゼニアッタの、まあ、一枚看板ですね。でニコニコとハウル、二頭出し。でゴルシが
ホープフルステークスで初 G1 制覇に挑みます。阪神カップは3頭ですね。夢のグランプリ7冠馬ニコニコ、ニコニコ一強です。首位互角か、山ガールは対戦ラフィングっていうのが強いみたいだ。ようやく勝つ900勝なのか、意外。さあニコニコがやっぱりここでもトップですね。ホープル、ジャスタウェイか。ここで立ちふさがるジャスタウェイ、ゴールドシップどこまで頑張れるか。首位武将ですね。2月1週にまで放牧です。で AKB は如月賞、ヘビロテもは放牧せず、アリエッティ、フェアリーステークス、ドラッカーがデビュー近い。で、ヤマガールがまだ4勝か。マイガールは一周放牧。オロフェーブルは2周放牧かな。でフランケルがこれはちょっとまずいな。フランケル今何勝だっけ。キズナコマンド、そばにいるネが一周放牧、でトゥルースがどうしよう。トゥルース、
でルーラーシップ、これどうするかな。ホコカップは勝った、11勝だ。まあ来年も戦える。休むとして、出る馬ってもういいの？オールフェーブルが出るのか。サージカップだ。サージカップどの馬出すかっていうのを決めないとな。一旦ここ登録としとこう。普通にやったがここか。ビシクラシックは2着、やっぱ足りないんだよな。
はい、ということで、12月3週まで、進んだってことになりますね。次回は予定通り、年末有馬記念、そして、年末年始処理ですね、引退および牧場の、種母馬繁殖牝馬の入れ替え、そして新しい馬のデビューというふうに行きたいと思います。次回から、2012年に、突入ということになります。はい、ということで、今回ここまでとなります。今回の配信ツイッチでお送りいたしました。ツイッチアカウントフォローお願いいたします。プリーズマイツイッチアカウントフォロープリーズ。YouTube でアーカイブを YouTube にアップロードいたします。プレミア公開2日後30日21時からプレミア公開いたします。 YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。 This Live アーカイブアップロードプレミアライブ My YouTube チャンネル2 days afterMy YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。旧 Twitter である X のアカウントを持っております。アカウントをフォロー、リポスト、いいねお願いいたします。TwitterX マイアカウントプリーズフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。ウィニングポスト9/2021ライブ配信をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画で行こうでした。